楽しみやな、そばちゃん。どうですか、そばちゃん。よし、そばっちここもいけんねん。ここ。そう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 。からの。そのボールまたそっちの下へ置いてあげたら。からの。そばっち。匂いつけとかなな。新しくつけたのそれじゃない。前からあるけどこいつ。きにゃちゃんは？きにゃこさん。寝てはるやん。きにゃこ先輩ねと。うん。監視してくれとったけどな。